はいどうもプレスの T です。今日はですね、貯めるとやばい睡眠負債っていうところでお話していこうと思います。まあ、最近ね、結構朝も寒くなってきたんで、なかなか布団から出れないなっていう人多いと思うんですね。で、まあ単純に寒いから布団から出れないぐらいだったら全然可愛いもんなんですけど、どうもね、睡眠が足りてなくて起きれないんだよなっていう場合結構あると思うんですよ。で、そうなってくると結構やばいんですね。先ほど負債っていう言葉を使いましたけど、負債ってやっぱいいイメージはないですよね。要は借金なわけですから、これがどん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 溜まっていくとやばくなってくるっていうのはイメージつくと思います。で、睡眠っていうのも同じで、やっぱ必要な時間、睡眠時間っていうのはあって、それに足りない部分っていうのは負債としてどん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 溜まっていくわけですよ、体の中にね。そうしていくといろんな不調が出てくるわけですね。まあ、一番わかりやすい話で言うと、どうも集中できないなと、ぼーっとしちゃってとかっていうところで仕事に身が入らないとか、勉強しようと思っても長続きしないとかね。で、これはもう皆さんにとってもうマイナスでしかないじゃないですか。で、この部分っていうのを減らすためにしっかり睡眠をとりましょうねってまあ言ってるわけなんですけど、実際問題どうですか？皆さん睡眠足りてますか？でね、これって結構わかんないんですよ。まあ、僕自身も結構ね、その睡眠時間って少なくても済むようなタイプの人間だとは思うんですけど、意外とね、その遺伝的に完璧にそのショートスリーパーっていう風に言われる人間っていうのは少ないらしいんですよ。で、睡眠時間少ないんだよねっていう風に言ってる人ね、この人たちっていうのは実は単純に無理してるだけっていうようなパターンは結構あるらしくて、で、それって単純にまずいだけですよね。ダメージ溜まってるだけなんで良くないじゃないですか。っていうところで実際にチェックしてみたいと。で、どういう風にやったらその睡眠負債が溜まってるのかどうかっていうのはチェックできるのかって話なんですけど、まあ手っ取り早い方法はね、平日はちょっと難しいんですけど、休日とか使って、特に予定がないような日ですね。で、その日を使って寝たいだけ寝てみるんですよ。で、寝たいだけ寝た時に普段の平均の睡眠時間ってありますよね、平日とかので、それよりも2時間以上多く寝てしまった場合っていうのは、これ睡眠負債が溜まってるというふうに判断すればいいですよ、みたいな方法があるみたいなんですね。で、2時間ってさ、結構やるでしょ。休みの日に2時間ぐらい寝坊しちゃったとかってさ、ありますよね。ってことは、もうその人はもう皆さんね、睡眠負債溜まってるんですよ。で、じゃあこの睡眠負債、やっぱ溜まるとやばいっていうのはなんだかわかるとは思うんですけど、これどういうふうに解消していくかって話ですね。で、睡眠時間を伸ばそうと思った時に、これって結構難しかったりするんですよ。いろんなやらなきゃいけないことっていうのが多かったりするからね。で、じゃあそうなった時に何を改善したらいいかっていうと、やっぱり質をちょっとだけでも高めていきたいっていうのがありますよね。まあ勉強とかでもそうですよね。やっぱ量と質ですよ。で、量は難しいんで質を改善していくというような話で、まあ皆さん簡単にね、気をつけることができるようなことあるんですよ。例えばですけど、寝る前に皆さんスマホ結構いじってませんか？スマホってやっぱ結構強力で、画面とかで実はめちゃめちゃ明るいんですよね。まあ、もちろんナイトモードとかあるにはあるんですけど、やっぱブルーライトとかっていうのをどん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 浴びるとですね、人間って覚醒状態になるんですね。まあ、覚醒状態っていうか、まあ目が覚めてるってことですよ。で、要はそういう風な状態になってくると、なかなか寝つけなくなるんですよ。だって真っ昼間とか元気に働いてる時に急にカクンって寝る人とかあんまいないでしょ。だからそういった状況になってくるとなかなか寝れないので、寝るまでの準備って結構大事になってくるんですね。で、そうなった時に、まあ、ブルーライトがやばい、ね、でもスマホをいじらないようにすればいいって話なんですけど、なかなかやっぱこう手持ち無沙汰、やることないとなんかねっていう風に思う人いると思うんですよ。だったらさ、手っ取り早く日記とか書いてみるのどうですか？もちろんそのスマホとかで日記つける人とかいると思うんですけど、これをですね、まあ、アナログの紙に書くような日記帳みたいなのに書くようにしておけば、完全にさ、光としては別にブルーライト発するわけではないので、そんなにね、ダメージでかくないでしょ。だからそういう風にしてやっておくと、まあ、寝つきやすくなるかなと。で、先ほどまあ漫画を読んだりとかっていうような話もあると思うんですね、スマホでね、いじるって言った時に。で、漫画をまあ見る時にスマホではなくて実際のコミックスあるじゃないですか。これで読むようにするってだけでも全然違うとは思いますよ。布団に転がって、で、まあ漫画をバーって読んで、まあ、1冊ぐらい読んだらもうそれで寝ると。まあ、これね、難しいところではあるんですよ。漫画とか読み出すとテンション上がっちゃって、どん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 次に次にっていう風にいっちゃって、結局夜更かしちゃったとかってあるとは思うんですけど、まあそれはね、ある程度自分で、まあもう例えば1冊読んだら終わりとかっていう風にすればいいじゃないですか。それこそ紙の、コミックスのいいところってそういうところでもあって、要は1冊以上ってなると読めないわけですよね。手元に置いておかなければね、別のところに置いといて布団に持ってくのは1冊だけっていう風にしておけば、まあ、1冊読んだらまあこれでいいかってできるじゃないですか。LINE 漫画とかでやってるともう無限に次いけるでしょ。
だからなかなか厳しいんですけど、まあ、そういう風にね、すごく単純な方法ではあるんですけど、工夫として一つやってみるといいと思いますよ。で、あとはですね、まあ、ちょっともうちょっとハードルが高くなるんですけど、風呂に入るタイミングとかっていうのをまあ調整してみるっていうのもありますよね。やっぱりね、人間体温が上がって、でこの下がっていくタイミングでやっぱ眠たくなってくるもんなんですよ。だからまあ1時間半90分ぐらい前っていうのをタイミング、まあ、目安にしてお風呂に入って1回体の温度を上げておいて、でそこから下がっていくタイミングで寝ていくとかっていう風にすると、さらに寝つきが良くなるという風に言われてますね。まあ、この辺はね、結構家族とかで住んでるとお風呂入るタイミングとかってコントロールしにくいと思うんですけど、まあ、できるんだったらやってみるのも一つですね。あとは、まあね、靴下履いて寝るかどうかみたいな、まあ、問題も結構ね大きかったりするみたいで、先ほど言ったように体温ね、要は深部体温ですけど、体の中の温度っていうのが低くなっていけばいいんですけど、靴下とか履いていくと、まああったかいんですけど、なかなかね、その熱が外に逃げていかないっていうのがあって、逆効果になる場合ってあるんですって。っていうことはあるんで、まあ、靴下とかも履かずに寝るっていうのは一ついいかもしれませんね。で、まあ、この辺でいろいろ言ってきたんですけど、これまた難しい話で、例えばですけど、まあ、スマホいじってるとね、なかなか眠くならないんだっていうふうなこと言いましたけど、逆にスマホちょっとでも見ておかないと、SNS とか見とかないと、不安で不安でしょうがないとかね、もうそうなってくるともう全然寝れないんです、不安でっていうふうになるんだったら、逆に別に見ればいいと思うんですよね。まあ、そこら辺はまあ各個人によって合わせればいいと思うんですよ。結局ね、まあ何でもそうですよ。勉強法とかでもそうですけど、なんかね、その一つの方法っていうのにこだわりすぎて逆にその効率が悪くなったりとかってことってよくあるので、まあそれこそね、まあ皆さんやりたいようにやったらいいんですけど、睡眠時間っていうのを減らしすぎるとろくなことがありませんよと、そういう話なわけですね。で、まあこれ、まあ結構ね、受験生とかで多いのが、なんかね、勉強のしすぎっていうのがあったりするんですね。ね、まあ、勉強のしすぎっていうと、まあ、それぐらいまあ受験生なんだから当然だろうっていうふうに思う人多いとは思うんですけど、実はね、これ逆効果っていう場合があったりするんですね。眠い時に無理やり勉強するのが果たして効果があるのかっていう話ですよ。結局ね、何も頭に入ってないってことあるんですよね。皆さんね、もう一番わかりやすい例で言うと、午後の一発目の授業ですよ。お弁当とか給食食べてね、授業受けるでしょ。そこで皆さんどうしてますか？大抵眠くて頭入ってないでしょ、ね、っていうことがあって、まあ、眠い時にやる勉強って本当に意味ないんですよ。だったら思い切って寝ちゃいましょうみたいな話があって、実はね、これすでに実験的にやってるところっていうのはもうあってですね、お昼ご飯を食べた後っていうのに昼寝をするんですね、学校でですよ。まあ、これはね、あなた言ってる、皆さん言ってる学校がそういう風にするかどうかってところで結構大きい差だとは思うんですけど、まあ、実際にそういう風なそのお昼寝タイムっていうのを導入しているような学校があって、そこの学校ね、かなり進学実績上がってますよ。まあ、これっていうのも、まあ、まさにね、その眠い時に勉強しても意味がないとか、睡眠不足の解消っていうのがどれだけ皆さんの学力に影響を与えるかっていうことを、まあ、示してるいい例ですよね。で、まあ、こういうふうにお昼寝とかがまあ難しいっていう場合、まあ、いろいろあると思うんですけど、まあ、いろんなところでね、その睡眠時間コツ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 取っていくっていうのは結構意味があるかなと思っていて、例えば電車でね、通学しているような人いると思うんですよね。まあ、中にはね、1時間近くかかるような人とかいると思うんですよ。で、そういう人たちはちょっとね、行儀悪いとは思うんですけど、電車で移動している間に少しね、仮眠を取ってみるとか、目つむっとくだけでもだいぶ違うと思うんですね。っていうようなところで、少しずつでも睡眠負債っていうのを返済していく、まあ、厳密には返しきれない部分あるんですけど、完全にね、もうずっと起きてもう単語帳ずっと見てるとかっていうよりはやっぱ効率良くなったりすると思うので、まあね、皆さんちょっとその辺試してみるのも一つ手だと思いますよ。結局ね、勉強って何のためにやってるかって、頭の中に知識入れるためにやってんですよ。まあ受験のためって意味もありますけど、でそれで結局入らないんだよって意味ないからね、そこら辺のところを割り切ってですね、まあ、いつも言ってるように勉強時間っていうので考えてもしょうがないよと、その勉強の質を上げるっていうのもすごく大事ですよと言ってますよね。でそのための方法の一つとしてあるのが、睡眠時間っていうのをうまいことコントロールする、まあ、時間っていうのが難しければ睡眠の質ですよね。で、まあ、今日いろいろね、話をしてきたんですけど、やっぱりね、この辺のところっていうのは意識から抜けがちなところではあるんですけれども、逆に意識しておくと他の人とかなり差をつけれる部分でもあるので、皆さんね、たかが睡眠と思わずに、ぜひどうやったら効率のいい、質のいい睡眠をとれるのか、これをね、皆さんの方法でいいので、ちょっと考えてやってみるといいと思います。じゃあ今日はこの辺で終わろうと思います。お疲れさんでした。